はい、こんにちは、グランピングの池田です。今日はですね、外で、撮影しております。で、ここどこかと言いますと、広島のですね、佐伯区恥ずかしいやったかな、西の方にある神社になります。で、ここは車を買ったらまずはここに来ないといけないって言われてるほどですね、交通安全にすごく効くというか、交通安全のお参りをする、神社になります。で、バイクですとか車ですとか、まあ、自転車も僕、来てるんですけども、じゃあちゃんとこう安全にですね、乗れるように新しいものを買ったら、お参りに来るというような、そういう場所になります。で、今回の動画はですね、告知ですね、最後の最後にちょっと重大な告知がありますので、そちらを、ご紹介するというのと同時に、最近、休日でどういう風にですね、自転車を楽しんでいるかという、まあ、ランドのですね、ご紹介も一緒にできればと思ってます。ではですね、最近自転車、この猛暑日ですね、続くんですけれども、自転車乗ってますか？なかなかこの暑い日が続きますと、外に出たくないとか日焼けするかなというので、悩まれている方多いと思うんですけども、僕もですね、自転車乗るときに水分多めに、持って、行くようにしてます。特に最近はカンティーンの、保冷ボトルっていうのがあるんですけど、そういうのをですね、持っていくと、まあ、家でですね、氷を入れて水入れて持って行って飲んでっていうぐらいだったら、まあまあ1時間ぐらい走る程度だったら、もう全然ボトル1本で行けちゃうかなという感じです。で、自転車最近いろいろもカスタムしまくってるんですけども、フェンダーをつけたりですね、PDW のフェンダー、これ強いからずっと使ってたり、バネ付きサドルにしたり、薄いサドルにしたりと。で、最近だとハンドルですね、まあ、カメラではちょっと分かりづらいんですけど、ちょっと黄色い印をつけてですね、ドロップハンドルちょっとカットしてみたろうかなとですね、ちょっと次のハンドルのことを考えてたりとか、いろいろこうやりながら、休日は遊んでると。で、やっぱりあんまり長い時間ですね、外に出てると、この猛暑の中なんで、ちょっと気分が悪くなったりすると思います。なので、木陰に入ってですね、休憩しながら自転車に乗ってるという感じですね。で、洋服ウェアですね、ウェアはもうこういうサングラス、あとヘルメットで、サイクルキャップとかですね、遠くに行くときは安全な、服装でこうしっかりと、装備していくと。で、僕は100キロぐらいまでの、ライトでしたら、あんまりこうサイクルジャージっていうのは最近着てなくて、こういう速乾性のあるシャツですね、シャツと中にこう T シャツとで短パンでサンダルという感じで行ってます。で、意外とですね、この2つの組み合わせが良くて、まあ、なぜかというとですね、中のこう T シャツだけだと確かに涼しいんですけど、汗をかいてくるとですね、この汗のこう跡がですね、結構わかるんですよ。僕は汗かきでもあるんで、背中にビシャッと汗がこうかいてる状態でですね、コンビニレストランにちょっと入ると、ちょっとこうおってなる、僕自身がなってたんで、それをですね、速乾性のあるこうウェアで1枚ファッと羽織ってあげると、まあ、これはもうすぐ乾くんで、汗かいてるようにはあんまり見えないとで、中のやつももうすぐ乾くんで、まあまあいいというので、こう二重にしてます。はい。で、袖がちょっと長めなんで、日焼け防止っていうのも実はちょこっとだけあったりします。で、短パンはですね、やっぱりこう山の方にサイクリング行ったりすると、出てくるんですよ、小川が、冷たい小川が出てきてですね、そういうところにこうズワズワと入って休憩するっていうのが、日常茶飯事なので、僕はもう短パンです。で、あんまりこうゴツゴツした短パンではなくて、薄めのこうストレッチが効いたようなやつでしたら、パッドを履かなくてもですね、柔らかいサドルで走ってれば、まあ、僕はやったらブルックスのバネ付きサドルとかですね、そういうので走ってると意外とこう摩擦も少なくてですね、結構しっかりと、走れるので、そういうところがなかなかいいかなと思ってます。で、あとはサンダルですね。サンダルはですね、今トレラン用のサンダルとかですね、普通に
運動用サンダルをイメージ、履いたことない人からすると、自転車にサンダル乗って遠くまでって聞くと、えってなるんですけど、しっかりとですね、走る用のサンダルですとか、厚底のしっかりと土、まあトレイルとかですね、山の中を入っちゃうような、そういうサンダルもありまして、そういうのを履くとですね、非常に安全に行けちゃうと。まあ、普通のシューズ、安全靴のシューズとか、ビンディングシューズに比べちゃうと、安全面で言うとやっぱり露出してるところがあるので負けちゃうんですけども、それこそ川に入った時とかすぐ乾くとかですね、そもそも足が涼しいとかですね、そういう夏にはすごいいいメリットがありますんで、僕はもうサンダルで行きます。で、このサンダルに合わせて、サンダルで使いやすい、この最近も大人気の MKS のですね、XT3 っていう、ペダルがあるんですけど、それをこう一緒に使ってるという感じです。はい。っていうのが大体の、僕の夏の装備になります。もうこういう、なんていうかな、気兼ねない感じで、チャラッと出て、バーッと走って、自然の中、楽しんで帰ってくるっていうのが、休日の、楽しみ方になりますね。はい。で、あとですね、まあ、これ、そういう、オフロードをちょっと走りに行ったり、まあ、舗装路で遠くに行ったりしている、この、ランドですね、なんですけども、ここで、大切なお知らせですね、がございます。実は、今度、8月の、まあ、突然なんですけど、8月21日金曜日、もう1週間、切ってますね、から、21日金曜日から、23日日曜日まで、なんと、福岡に、展示しに行きます。で、場所は、東京バイク、グランピーの、姉妹店にポップグランピーってあるんですけど、もう一つ福岡に最近新しい店舗が、オープンしまして、東京バイクプラス福岡というお店があります。で、そこの2階がフリースペースになってます。で、そこで、シグの、ランド展示いたします。21日から23日、8月ですね、この3日間になります。で、当日はそこで、まあ、もちろん僕もランドを持って行ったりですね、あと店頭に置いていた、試乗車、もう持って行きます。で、スタッフの、バイクとあと完成車ですね、の2台フラットハンドルとドロップハンドルの2台、こちらも一緒に持って行きます。なのでかなりのランドの数がですね、そちらに揃います。で、オリジナルの商品も、他ハンドルですとかステムですとか、いくつか持っていきますので、そちらで実物をですね、九州の方、なかなか広島に来れないという方もいらっしゃると思いますので、せめて、福岡だったらまあまあちょっと来やすくなるかなと思いまして、今度そちらに、出店いたします。で、もう一つですね、オンラインショップですとか、グランピーの店舗になかなか、来れないと、いう方ですね。オンラインショップで、まあ、写真は見たことがあるけども、実物見てみたいなというものがありましたら、コメント欄にですね、書いてください。持っていきます。福岡まで、用意してですね、持っていきます。まあ、中にはこう準備できないものもあるかもしれないんですけども、できる限りですね、持っていきます。まあ、ランドに合う、例えばスイフトのバッグですとか、まあ、もともと僕が使ってるのもありますし、あとここのパーツが見てみたい、このホワイトインダストリーズのクランクがとかですね、そういうのがありましたら、コメント欄に、書いてください。で、当日フリースペースでやってるんですけど、ランドのもちろんご購入の相談、もしくはフレームからこう作っていきたいという方は、カスタムのご相談、受付させていただきますので、メールでですね、普段こうやり取りしているとですね、なかなか伝えたいことも伝えきれないという場合はもう来てください。僕も行きますので、はい、いろいろ聞いていただければと思います。あとは色をですね、この柿色もだんだんこう浸透してきて、徐々にですね、嬉しいことに人気になってきている色なんですけども、これも持っていきますんで、実物拝見、ということが、拝見していただくことが、できるようになりますので、楽しみにください。はい、というところかな。はい、ということで、今回は、まあ、一番重大な告知、
8月21日金曜日、夕方からぐらいになると思います、から8月23日、日曜日ね、こちらも夕方ぐらいまでと、なると思います、福岡の、東京バイクプラス福岡のお店の2階フリースペースにてシグノランドの展示会を行います。で、試乗車も持っていきます。試乗車も各サイズ、持っていきますので、雨が降っても OK 乗りたいという方はもうじゃんじゃん乗っていただいて大丈夫です。あの了承は得てますので、はい、全然ぜひ福岡でお待ちしております。では、今日はこれで終わります。どうもありがとうございました。